回毎回素敵なお客様をお招きしてですね、音楽トークバラエティー、こんなものを、ね、YouTube で無料で見ていただける YouTube は他にはないかと思いますよ。毎回毎回いろんな話をお聞きしております、イモケンでございます。今日もね、最後までよろしくお願いしたいと思います。本日も貴重な、なかなかこういうところには出ていただけないという、私もイモケン的にも大変お世話になっております、ゲストの方、ご招待、ご紹介、していきたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。本日のゲストでございます、元 T スクエア、そしていろんなアーティストの、もういろんなところでもうサックスを吹いてらっしゃいます、宮崎貴博さんでございます。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。すいませんね、宮崎さん。いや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 、とんでもない、いつもお世話になってます。こちらこそ元気でいただいてありがとうございます。いやいや、でもそう考えると、断るたびに宮崎さんにはいろんなことをお願いしてるんですけども、はい、うちのメンバーもいろいろ宮崎さんに個人的にいろいろお願いして、いろんなことをわがままばっかりで、いやとんでもないです。何代わりも楽しくやってます。いろんなところで、だいたいもともとあれですもんね、はい、宮崎さんと知り合ったのはもう10年ぐらい前ですよ。そうですね。渋谷の、はい、ジージ、はい、共通のあの女の子、そうなんですよ、友達いまして、が連れてきてくださって、はい、その時は T スクエアでした。もう辞めてました。もう辞めてました。もう辞めてました。で、T スク、元 T スクエアの宮崎さんですって紹介してもってわーって話してたんですけど、その時も宮崎さんが、いや、なんかあったら言ってくださいとは言ってくれてたんですけど、はい、そんなめっそうもない、いやいやいや、そんなお声掛けなんかなんていうところで、ほいで、頼んだのあれ、その、あとまたあったからですよね。その後は、はい、僕がいきなり電話したんですか。そんなわけないじゃないですか。僕、宮崎さんの連絡先なんか知らないんですから。そうですね、僕ね、やっぱりあれですよ、僕より先にドラムで入ってくれてる。そうや、吉川ダン君、はい、そうなんです、そうなんです。それだ。そうなんですよ、ダン君がケンジさんのバンドやってるっていうのを何かで見て、あ、ケンジさんやってんの、僕会ったことあんねんっていう話で、そうなんです、紹介してみたいな、また改めて、そう、はい、ね、同じ関西っていうところ、宮崎出身どこなんですか。僕は神戸の須磨です。須磨ですか、はい、久保瑠璃子ちゃんとかで。そうです、そうです、もうめっちゃ近所なんです。めっちゃ近所なんですか、久保ちゃんと。久保さんが行ってた高校がもううちから目と鼻なんです。もう本当に100メートルぐらいかな。マジっすか。そうなんです。へえ、いや、そう考えるとうちのというかバンドのメンバーね、うん、関西の方が多いので、はい、そうですね。宮崎さんは、はい、T スクエアは何年から何年までいてはったんですか。短かったんです。え、1998年、1999年、2000年、3年間だけなんです。3年間、はい、大丈夫です。金土良い子悪い子普通の子は1年半しかやってませんから。長い、僕より。そんなもんでしたっけ。僕より長い、1年半ですか。めちゃくちゃ長かったイメージがありますでもまあ1年半、うん、3年、今、結局、はい、T スクエア今ありますやん、はい、で、T スクエア自体は、はい、もう何年なんですか。1978年デビューだそうです。なので、はい、つい、一昨年かな、はい、40周年迎えたばかりなんですよ、デビュー。あ、そうか。そうなんです、あと今みたいですけど、まあ、僕はその中のもうたった3年間だけなんですけど、はい、ことあるごとにそうやってリユニオンみたいなのをやるわけです。5年、やりますよね、10年おきぐらいに、はい、でその時に、まあ、過去のメンバーとしてみんなを集めましょうっていうコンサートが、はい、まあ、5年に1回ぐらいあるんですけど、それに大体参加して、はい、宮崎さんは誰の後に入ったんでしたっけ。僕は伊藤武志でいて、その後本田正人、本田さん、はい、でその後僕です。で、今また伊藤武志が戻ってきてそうなんです。すいません、そのこと聞いていいんですけど、それ何なんですか、サックスが変わるっていうのは。何かがあるんですか。まあ難しいんですけど、ええ、他は変わってないでしょ。いや、めちゃくちゃ変わってるんです。Tスクエアって、はい、もう、例えばですけど、はいはいはい、一番最初、はい、ツインギターやったそうです。はい、でツインギター、まず1枚目のアルバム作った後に、そのツインギターのもう一人のギターの人辞めました。辞めました。はい、で、ピアニスト、最初女性でした。はい、女性やったんですけど、多分アルバム2枚か3枚ぐらい作って辞めました。はい、で、
ベーシストも初代のベーシストは、1枚目のアルバムだけかな、はい、で、今ハワイで牧師やってますはい、めっちゃ面白いですもういろいろ、はい、それ全部聞きたいわ。ティースクエアの系譜めちゃくちゃ面白いですよ、はい、ドラマ、はい、初代のドラママイケルさん演技なんですけど、はい、日本人なんですけど、はい、その方は、スクエアやっぱり1枚か2枚ぐらいでやめて、はい、でソニーレコードのずっとプロデューサーをやられてて、プロデューサー、はい、はい、で、ある時からやっぱりドラムバンドで叩きたいって言って、はい、大江千里さんと一緒にピアノトリオ作って活動をしてたりします。で、まあ、ギターだけはずっと安藤さんというリーダーの方が、まあ、長いことやってるんですね、はいはい、でも、その中でメンバーチェンジが、まあ、ドラマーだけでもそのマイケルさんいう人から、はい、その次誰だったっけ、ジャニーズ、元ジャニーズの人がなってその森武さんって人になって、はい、今バンド君っていうのになってた、はい、でパーカッションの人千葉さん、だから千葉さんね、うち千葉さんやってきて、はい、千葉さんは T スクエアはどれぐらいいたんですか。アルバムやっぱり 2,3 枚はいたんですよね。はい、僕はこそこそ T スクエアの人とやらしてもらってるというこんな贅沢ないやいやいや、とんでもない贅沢な話、千葉さんにドラム叩いてもうたりね、はい、やってもうたり、あ、そうですか。ということは今何年かに一遍 T スクエア集まるじゃないですか、はい、総勢全員読んだとするならば、はい、何人ぐらいになるんですか。約16名、17名ぐらいかな、はい、あのまあ、やっぱそのハワイの人とかね、来れない方とかあるんですけど、だからまあ20名弱ぐらいが大体関わってる感じです。 T スクエア、はい、モーニング娘。がいろいろ変遷しているように、そうですそうです、 T スクエアも T スクエアと言われながらずっと変わってるわけですよね。そうなんですよ。で、はい、トゥルースっていうヒット曲あるじゃないですか、はい、F1 の、はい、あれは何年なんですか。あれは1987年のアルバムです。やっぱトゥルースって名前のアルバムです。それはその時は宮崎さんはまだいなかったです。いないですよね、はい、もうまだ高校生ぐらいやったかな。はい、宮崎さん高校生の時ですか。確か僕、1969年生まれなので、はい、そうですね、ちょうど高2、高3ぐらいですね。だからまあなって、まあ、ティースクエア入ったこと後で聞くとして、はい、ほんならもうなんかティースクエアやることになったらあれはやらなあかんわけじゃないですか。そうなんですよ。あのモーニング娘。でラブマシーン歌わされるもんですね、うん、新しく入ってきて、あ、ラブマシーン小さい時聞いてた、言ってラブマシーン歌わされる、はい、ね、同じです。同じですよね、うん、したらポンと渡されて、はい、とりあえずやってと。そうなんです。でもあのフレーズって、はい、みんな日本国民みんな知ってるじゃないですか。そうなんですよ。大変わがまま言うて申し訳ないですけども、はいはい、トゥルースのちょっとフレーズをそれで弾いてもらって。あ、もちろんもちろん、あの可能ですか。楽器はもちろんね、ウィンドシンセじゃないんですけど、はい、まあでもあのサビのいいとこ。いいですか。はい、うわ、ちょっと聞きたいなって、宮崎隆さん、はい、あの後ろでこんなんやっていや人生なんですけど、はい、サックスでもいいですね。あのやっぱサックス、生楽器はやっぱ表現力がねどうしても高いので、はい、はい、あのやっぱまあウィンドシンセも、はい、電子楽器とはいうものの息を入れて、はい、あの吹く楽器なので、はい、人によっても本当に表情が全然違うんですよ。はあ、それが面白いもんで、はい、はい、でまあサックスはもちろんねそれの最たるものなので、あのやっぱ表情は人によってだいぶ違いますけど、サックスはサックスでいいもんです。いや、いいです。もうね、芋犬的にちょくちょく宮崎さんに後ろで弾いて吹いてもらったりするんですけど、はい、いつも言うんですけど、色っぽいサックスなんですよね。何なんですかこれね。ありがたいです。口で表現できないんですよね、色気のあるサックス。うちの、まあ、あのメンバーもみんな言うんですけど、まあ、サックスのこと聞くにして、さっき今ね、ちょっとルース聞いたんで、はい、だじゃあなんで、宮崎さんはそれまでは、T スクエア入るまでは、結局何、要するにミュージシャンのバックとかしたんで、自分のソロとかもやってたってことですよね。そうです、そうです。これなんで T スクエア入ることになったんですか、だから。それが、僕は大学は
神戸だったんですね、はい、江南はいはいはい大学江南普通に経営学部というところを卒業しまして、はい、その後アメリカ そのジャズの学校でバークリーってところがあるんですけどそこ行ったんですよねバークリー行ったんですかはいということはミュージシャンにはなりたかったわけですねそうなんですはいはいはい実家はね、本当は鉄工所というか鋼材販売って言って、あの鉄の卸し屋やってたんですけど、はいはいはい、もうごめんって言ってもどうしてもあのちょっと跡取りなんでしょ？本当は。あのつい最近もあの店で畳みましたけど、うん、親父、はい、鉄ですやん。え、まあ、みたいなもんですよ、ね。そうなんです。はい。なんですけど、はい、もうあの2年だけアメリカ行かせてくれって言って、はい、で結局なんだかんだ言って3年いたんですけど、アメリカで。はい。で、はい、アメリカにいる時に。はい。まあ、例えばですけどその学校からのお知らせとか日本から、はいまあ、手紙が来たりとかっていうのにあたり、はい、各生徒2人に1つかな、はい、メールボックスちっちゃいのあの ロッカーみたいなダイヤル式のこんなのがあって、はい、で、そこに日本語の紙ペラが入ってたんです珍しいんですよねアメリカでね日本語の紙ペラなんて、はいはいまあ、誰かがあのなんかメモ残してくれる時以外ないので、はい、で見たら学校に職員で一人だけ日本人の人がいらっしゃるんで女性、はい、その方からですねで、ソニーレコードの、はい日本のソニーレコードです、はい、から新しいフュージョンバンドがデビューしますほうでそれにあたり、アメリカ そのバークリーの学校で、はい、オーディションをあのしたいと、はい、日本人のサックスを、はいもしよかったら受けてみませんか、はい、っていうことだったんですよ、はい、でそこで入って手を挙げた日本人のサックスは僕ともう一人だけだったんです、はい、で、まあ、日が来ましてでその、まあ、オーディションやるにあたって、まあ、バンドも、ね、必要なのでやっぱり一緒に演奏してくれる、はい、でそのバンドを雇ったのが僕だったりとかもしたので、はいはい、そのオーディション終わってから、はい、そこの、まあ、いらっしゃったソニーレコードの方今思えばそれがスクエアの事務所の社長だったんですよほうとあとソニーレコードのスクエア担当のディレクターさんやったんですけど、はいまあ、その方はバークリー出身やったという、はいはい、で、オーディションをやりつくってで、まあ、受けてでそれはスクエアのオーディションじゃないんでしょそれは違うんです新しいフュージョンなんとかのっていうことやったんですよねす、はい、僕もそんなスクエアになって思いもせずにその人たちがスクエアに関わってることすら知らず、はい、で終わってからまああのよかったらお茶でもしませんかって言われて、はい、ありがとうございますって言ってお茶してたんですけどニューヨークでですかそれをねまだバークリーがあるボストンでボストンではいはいはいでお茶しててそのスクエアの事務所の社長がですねあのなんかいろいろ褒めてくれてはいるっぽいんですけどなんか文句言うんですよ君はもっとキラキラした音が出んのかとかなんとかみたいな話が、まあはいはい、何癖つけてくるわけですねいやそうなんですよでまあそんなこんなもありつつ、はいまあ、とにかく連絡を取り続けましょうと、はい、いうことで、はい、でニューヨーク行って、まあ、何してたわけでも全然ないんですよ週2回、まあ、ボストンに行って戻って学校行ったり、はいはいニューヨークのジャズクラブ見てあすごいなみたいな、まあ、そんなことやってたんですけど、はい、でそうこうしてるうちにまたその人たちから連絡があったんですちょっと話し止めていいですか、はい、連絡ある前にその元々のフュージョンバンドのオーディションはどないなったんですか？え、そうなんですよ。何の連絡もないんですよ。え、オーディションしたんですよね。そうなんです。そこにスクエアの社長とかいてたっていうことで今連絡をニューヨークやった時に連絡かかってきたんですよね。はい。これは落ちたとかも落ち、何の連絡もないんです。だからまあよくわかんないんですよね。え、そのフュージョンバンドは知らないでしょ。例えば後で気づいて、はい、あれこれっていうのもないんです。だからそのフュージョンバンドがあったかどうかすらもわからない。わかんないんです。不合格とも言われてない。そうなんです。もうやーっとしたまんま。もうやーっとしたまんまなら、まあ、ニューヨークでそのさっきのソニーの人と、はいまあ、連絡取るかってことになった。はいはい、で、指定されたスタジオに来いと、はい、言われて行ったんですね。ピンポーンとして、ソニーレコードの人に会いに来たんだけど、はい、って言ったら、ああ、T スクエアねって言われて、T スクエア来てんのみたいな。全然知らなくて、まあ、当然、はいはい、あの企画物のアルバムのレコーディングしにメンバーが来てたんですよ。T スクエアが。はい、はい、はい。でその時に、まあ、レコーディング見せていただいて、はい、当時それこそなんか僕の前任者本田さん本田さんですよね普通にレコーディングやってて海外のメンバーと一緒にやっててうわかっこいいな羨ましいなと思って、はい、で終わってから、まあ、一緒にご飯でも食べましょうということで、はいはい、で、美味しかったですよ高かったあの日本人がやってるイタリアンのね美味しいスパゲッティもう当時ね学生でお金なかったんで、はい、もうめちゃくちゃ美味しかった覚えてるんですけど、はい、でそれ食べさせてもらって、はいで、まあ、ありがとうございましたって言って、まあ、そこからまた連絡取り続けてたんですよ、はい、だから特にその時も何もなく、はい、で、まあ、将来的に日本に帰るつもりがあるんやったら、まあ、早めに帰って土台を固めた方がいいんではないですかっていうアドバイスもいただき、うんはい、
で結局その年の夏に日本に帰ることにして、はい、で日本に帰ることになりましたっていうのをそのスカイの事務所の人たちに相談して、はい、でそしたらまああの東京出てくるんだったらじゃあ不動産屋とか紹介してあげるからって言って、そのソニーのディレクターさんが、住んでるのが二子玉川だったんですよ、はい、いいマンション住んでたんですよ、はい、あのポルシェのね改造したなんかルーフっていう車乗っててはもうめちゃくちゃ金持ってねこの人みたいないい暮らし、もうねレコード会社のディレクターなんてねなんかもういい暮らししてるしてるな、その当時、はい、はい、っていうところの、うん、まあ走って1分ぐらいのマンションを借りたんですか、はい、いやもう妻っていうか神戸戻るつもりなくて東京にすぐにと、はあ、あのやっぱり神戸もバタバタしてたし、はいはい、まあ、もう両親も多分半ば僕が後継いでくれるとは思ってなかったと思うんですよ、はい、で東京出るのももう特に何も反対もせず、はいはい、でそのまま見送ってくれて僕東京行くっていうような感じだったんですよ、はい、でまあ当然すぐに仕事があるわけでもないし、僕がやっぱ気になってるのはそのオーディションですよ。あ、またそのタイプもいいの、どれどれになってんねんって引きずりながら、はいはいはい、で気になっていたんですけど、やっぱ僕もなんとなく聞けず、はあ、で、なんかね、そのスクエアってバンドは年末それこそあのケンさんもライブやってる神戸のチキン場、神戸のチキン場に、それから、東京は今もなくなっちゃったんですけど、うん、六本木のピットイン、ピットイン、はいはいはい、っていうライブハウス2カ所で年末いつも何日間かライブをやると、はい、でそれにもまあ遊びに来いっていう、はいはい、わかりました、で曲はこういうのやるから、あ、わかりました、リハから来い、はい、わかりました、で、紹介されて、まあ、ステージ上がっていたんですけど、はい、あの当然お客さんにしてみたら誰これみたいな、T スクエアじゃないですから、ね、で紹介はされるんでしょ、もちろん名前は紹介してもらえるんですけど、いということで、はいはい、当時僕まだバイトしてたので、トラックの運転手と、そうなんですよ、あのもうとにかくその日雇いでできるんですよ、はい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 、なんかないかって言って、もう探したらもうそんなしかないわけですよ、はいはい、でそういうのと、あと友達が、まあ、僕より先に日本帰って、はい、頑張ってる友達を頼っていろいろ仕事を紹介してもらって、はい、バイトをしてたわけですね、です、まあ、バイトでも食べてたと、そうです、音楽よりも、はい、はい、まあ、そんな頃だったんですよね。で、まだそうこうしてるうちに、やっぱ友達づてで先にあのエキストラの仕事を、まあ、いわゆるそのミュージシャンがレギュラーでやってる人がダメなんで、はい、でそれが一番最初の小田裕二さんなんですよ。おー、3日後に中野サンプラザやるから言われて、中野サンプラザでコンサートみたいな、もうそんな、あの当時は歌物のバンドってやっぱ譜面見てはいけないと、はあ、譜面覚えるのもギャラのうち感じだったんですけど、さすがに3日後に中野サンプラザで本番、無理ですよね、小沢すいませんちょっと譜面はあのやっぱ置かせてください、でそれはそれでやったんです、はい、でそんな仕事からまあちょこちょこ小田さんのサポートの仕事をやるようになったり、うん、あとは古内とこちゃん、古内とこ、はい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 、はい、恋愛の教祖、はい、そうです、大好きで、はい、僕あの歌、うん、はい、そうなんです、彼女のサポートやるようになったり、うん、っていうのがまあ先にあって、その合間にまあそのスクエアの、年末ライブに遊びに行くというのが、うん、で、今度2回目呼ばれたんですよ、スクエアに、はい、1997年の年末、はい、それが、六本木のピテンじゃなくてチキンジョージの方行ったんですね、はい、神戸の、まあ、僕も暇だったんで、うん、じゃあ神戸行きます、実家帰りがてら、うん、で、リハーサルから来いって言われて、はい、まあ、3時頃に行ったんですけど、はい、3時頃に行ってもですね、レギュラーのメンバーの本田さんがいらっしゃってない、で、当時本田さんはあの昼夜もう逆転しているような方で、うん、お昼の3時からのリハでも寝坊するみたいな、割とそんな感じだったと、はあ、でいらっしゃってなくて、まあ、たまたまちょっと遅れただけなのかもしれません、で、そのスクエア事務所の社長にお前この曲知ってんやったら行ってこい行ってこい吹いてこい、はい、って言われて、で、まあ、昔それこそスクエアのコピーバンドとかやってたんで、はいはいはい、で吹いて、でその吹いた時のソロがどうやら良かったらしいんですよね、はあ、でそしたら次の年明けにギターの安藤さんから電話かかってきて、はい、スクエア入んないで、スクエアですか、そりゃあ喜んでですけど、僕が入ろうと思ってたフュージョンバンドどうだったよみたいな、で結局それもよくわかんないまんまなんです、むやむやになったわけですね、そうですね、それほんまやったんかな、そのフュージョンバンドだいたい、それがね、もう今となってもって感じなんですけど、はい、はい、入れって言われてから2週間後にレコーディング始まると、はい、だからあの今日今からお前をそのウィンド申請ですよね、はいはい、の作ってる赤いって会社新横浜に当時あったんで、そこまで連れてくから、はい、あのワンセットをとにかく用意してもらうと、はい、ウィンド申請をね、はい、うん、で2週間の間にせめてトゥルースだけ吹けるようにしとけと、はい、もうそっからが地獄で、もうやったことない楽器なので、ウィンド申請ってやったことない、なかった、ああそうか、はい、
もう2週間ずっとそればっか触ってて、でもしかもあのいわゆるそのまだオフレコの話だということなので、も親にも言うな、そのスクエアにお前が入ったことはみたいな、もうそんな感じで、はい、もうとにかくもう言われるがまあまあみたいな、はい、でその2週間まあ過ぎてレコーディングが始まったんですよね、うん、で、当時東雲のあたりにあった IRC2 って、多分昔多分ホテさんが持ってらっしゃったスタジオ、はいはいはい、東雲がありましたでかいところね、はい、でそこだったんですよね。でまあそれぞれブースに入って、で僕ブース入ってまあ演奏してるんですけど、なんかねかゆいんですよ、はい、あれなんかこのスタジオ何でもいいのかなと思って、かゆいなと思ってたら、もうあっという間に首から下にジンマシンがズラーって出て、もうストレスですよ。えそれは何ですか、シンセ、ウィンドシンセじゃなくてレコーディングのプレッシャー？もうプレッシャーですね。本当にしんどかったんですけど、今思ったらね、何やったんやろうと思うんですけど、いやそれはプレッシャーや思いますわ、もともとある、一から作るもんじゃなくてもともとある、そうですね、どうでしょう、うん、でまあ当然前任者人気があったので、うん、もうそのプレッシャーたるものよ、どうです、そうなんです、だって本田さんでしょ、はい、本田さんって言ったらもちろんね知ってられるし、うん、逆にあれですよね、伊藤武さんぐらいになると、伊藤さんぐらいになると、はい、もうなんか年もだいぶ上やし、そうですね、なんか別のなんかある意味言えるけど、うん、近い人は嫌ですよね。そうなんです。でちょうど多分伊藤さん本田さん僕ってちょっと同じぐらいの感覚離れてるのかな年が、はいはい、でやっぱ本田さんにも聞いたんですけど、うん、伊藤さんから本田さんに聞いた時も、そうそうそう、はい、どうでした、やっぱりねもうすごかったりって、まあ、あのファンのそのバッシングみたいなのがそうか、スクエアといえばもう伊藤武史ってあるから、はい、そうか、だからまあ僕もやっぱ同じような感じで、もう最初になったらやこいつみたいな、やっぱそんなのかな感じになるともう本当大変だったんですけど、はい、だからもうそのネットのいわゆる2チャンネルとかああいうのとかも一切見ないようにして、うわ、見るともうろくなこと書いてないんで、はい、っていうような感じで、で結局3年ですね。で3年いたのは辞めようと思って辞めたわけだじゃん。え、違うんですか。そうなんですよ、あのなんかリーダーが急に僕辞めたいって言い出して、えみたいな、えリーダーが僕辞めたいってどういうことですか。やっぱりまあその新しいメンバーっていろいろ入ってくるにつれ、その慣れ、うん、音楽性がやっぱりいろいろ新しいのが入ってきて、それがいい場合となんか悪い場合がどうやらあるらしい、はいはい、で残念ながらまあその僕ら若いメンバーがまあやってたものに対して安藤さんがあまりまあどうでしょうね、自分の音楽ができないってやっぱ思ったのかもしれません。安藤さんが辞めるって言ったの。そうなんですよ、だからそうなるとバンド解散ですよねみたいな話になるわけですよ。はいはいはい、ああそうか解散かバンドって、はい、で、まあ、解散という方向で話は進んでたんですけど、はい、当時そのまあマネージャーがそれぞれソロ活動をじゃあまあその後やっていくわけなんですけど、はいはい、何がしたいですかみたいな話、はいはい、でその時にリーダーが僕は伊藤武と何かやろうかなって言ったのをあのそのアメリカに来てたマネージャーが、まあ、事務所の社長なんですけど、はいはい、それをスクエアにしちゃえって言って結局解散せずになんか2人の形にするって、まあそれでだいぶ揉めたんですけど、へえ、じゃあある意味宮崎さんが辞める時が一番 T スクエアがまあ揉めたっちったら揉めたってことで、そうです、ね、だって解散するって言ったのに、うん、結局は初代の伊藤武さんと安藤さんがやると、うん、そうなんですよ、だから知ってる人はいや T スクエアやんってことになりますわね。そうなんです、だからもうそのまま T スクエアという名前を引き継いで2人でやると、うん、2人でやってあとは全員サポートメンバーっていうことにしたわけですね。そうですそうです、そしたらそこにいてた T スクエアはまあ実質も解散、そうなんです、1回解散してという、はあ、でそれぞれまあソロ活動をということになって、で現在に至るや、そうなんです、その伊藤武さん戻ってそのままってことでしょ。はい、はあ、でちょっとずつまた多分バンドメンバーが増えていってて、今ベーシストだけサポートで、はい、あとの4人、あまあ伊藤さん、それから坂東くんというドラム、はい、川野くんというキーボーディストと、はい、この3人がレギュラーの、まあ、バンドメンバーということになって、はい、今4人でやってますね。宮崎さん今ソロでアルバム出してるでしょ。はい、で今日ちょっとまあ宮崎に一人で来てもらったんで、いつ出たんですかアルバム。アルバムはですね、2020年の1月という、まあもうほぼ去年の年末には出来上がってたんですけど、はい、発売が1月、はい、それはどこで買えばいいですか。それがですね、あら、
あの、あれなんですよ、本当は大きなレコード会社に流通頼んでって思ってたんですけど、はい、やっぱなかなか予算が出なくて。そうなんですよ、今レコード会社予算出ないですよ。でも自分らでやろうっていうことで、はい、もうライブ会場で基本的になんですよ。あ、二席、はい、一緒です。そうなんです、そうなんです。もうそれが一番、もうライブ会場に来ていただいたり、うん、まああとはあれですか、ホームページで宮崎さんのところで買えるとか、そんなんないですか。あ、まだね、通販の段取りしてなくて。はいはい、そうなんです。ただ、Apple Music、うん、それから Amazon Music では、うん、ダウンロードして聴けるように。そうですか、はい、ちょっと、まああとね、またもうちょっとインタビューするんですけど、ちょっとその新しいアルバムから、はい、ぜひぜひぜひ、ちょっと今日カラオケですけども、サックスを生で、はい、いいですか、演奏します。やったいいですか、すいません、横でなんか全然面白かったと思います。では全然大丈夫です、やってみます。はい、Song for Ray という曲なんですけど、はい、これはですね、はい、あのプロデューサーをしてくれたのがリー・オスカーというハーモニカプレイヤー、アメリカのハーモニカプレイヤーなんですよ。シアトル在住で、シアトルまで楽器いっぱい持ってって、はい、でレコーディングしてきたんですが、シアトルまで行ってきたんですか。そうなんです。で、まあ、たまたまその、リー・オスカーが使ってる楽器がトンボハーモニカ、日本のハーモニカじゃないですか。はい、で僕使ってるこの柳沢っていう日本のメーカーのサックスの社長同士が仲良くて、で、まあ、お互いなんか楽器フェアとかそういうイベントごとではそれぞれがそれぞれのブースでまあデモ演奏をやってたんですけど、はい、よかったら一緒にやってみたらって言われて、でまあもちろんリー・オスカーは有名だし、あのいくつかは曲知ってたんですけど、はい、あのもう譜面も何もなしで、こういうそのカラオケですよ、はい、カラオケ急にあの流されて、はいやるぞって言われて、はい、もう曲も何もわからんところからスタートしてやってたんですけど、だんだん気に入ってくれて、ああで、お前はソロアルバムとか出してんのか、はい、いやもう2006年に出したきりで全然出してないんですって話したら、うんうん、じゃ あのお前は俺の曲いっぱいもう知ってんだから、あの曲のバックトラック使わせてやるから、うん、アルバム作れって言ってくれて、ほうで、まあ、アメリカに行く費用とかは自分でもちろん持ってるんですけど、その向こうでスタジオ借りたりとかエンジニアさんを雇ったりする費用全部リーが出してくれて、ほうめちゃくちゃいい人で、その、まあ、プロデュースのもとアルバムを作ろうということで、うん、1枚作ったのが、これなんですよね。はい、ちょっと聞かせてください。はい、まあ、リオスカの楽曲のカバーということで、はいはい、そういうことですよね。はい、うん、あのハーモニカなので、まあ、ブルースフィーリングの曲でありますけど、いやー、はい、ちょっと一回やってみます。はい